本日は豊橋市のお客様より、エアコンクリーニングのご依頼をいただきました。誠にありがとうございます。今回エアコンクリーニングをするタイプはこちら、東芝の通常タイプのエアコンになります。こちらの特徴はですね、ここの吹き出し口の内部がですね、全部黒色のパーツでできているため、カビが発生していても発見しづらいようなタイプになっております。同じようなですね、エアコンをお持ちのお客様がお見えでしたら、ぜひパリッシュホームサービスへご相談ください。それでは本日もこちらクリーニングしたいと思います。